服部拓司の作戦参謀、陸軍大佐の発案した大陸多通作戦、1号作戦によって、北京から南米2500キロの大陸が日本軍によって制覇された。その大陸のメインランド、つまりシナ大陸のメインランドは100万の日本軍が、無傷の日本軍精鋭が制圧しとったんです。沿岸に生き延びて土の穴で暮らしておった靴も履かない毛沢東の軍隊、重慶に逃げ延びて軍隊を手を伸ばしていなかった蒋介石、固唾を飲んでどうしたのかと、あの100万の精鋭が武器を置いていく姿を唖然として見ながら、彼らの力が思って蒋介石は毛沢東を打倒しようとした、毛沢東は蒋介石を打倒しようとした。これをやってください。インドネシアにはよく行きましたが、インドネシアは、そして、シンガポール、マレー半島は日本軍以外に治安を維持できる実力がなかった。現地部隊、アメリカもフランスも、そしてオランダも、ナチスドイツの戦争でクタクタになった。彼らは固唾を飲んで日本がどうするかを見た。そして驚くべきことが起こった。それはあの盛況なる日本軍が天皇陛下の命令で武装解除をしている姿です。さて話は違いますが、皆さんはどうか幸福文書というものをご覧になってください。8項目から冒頭の1項目はポツダム宣言をしたんです。で最後の1項目は天皇及び日本国政府の国家統治の権限は連合国最高司令官の制限の下に置かれるというものでありますが、その真ん中、連合軍の捕虜は速やかに解放されるということを除いて何がメインだと思いますか？帝国陸海軍の武装解除です。アメリカもイギリスもフランスもオランダもちょろちょろっと入ってきたオーストラリアもニュージーランドも、そして蒋介石の中華民国、何が一番関心だと、帝国陸海軍が武装解除してくれるかどうかな、これが最大の彼らの関心事だ。だからマッカーサーはですね、厚木から降りてきた時に正面ちびって降りてきたんです。今三軒新刊新潮の最後に高山正幸さんがまた書いております。正面ちびってズボンを正面で濡らしながら降りてきた。あの自分をバターン半島に追い詰めて退却させたあの盛況なる日本軍、そしてゼロ戦で突っ込んでくる日本軍がうようよおる、この地に降りて怖くてしがなかったから正面ちびった。これがマッカーサーが軍政を撤回した理由です。9月2日幸福文書に調印した当日、マッカーサーは軍政を布告した。翌3日の午後6時から軍政を開始する。日本国民は連合軍の直接命令下に置かれる。日本の裁判所を廃止して連合軍の軍事裁判所をもって裁判所とする。日本の通貨円を廃止して連合軍の軍票をもって日本の通貨とする。水利王から帰ってきた外務大臣重光守はこの軍政布告のマッカーサーの指令を知って軍隊が武装解除をする幸福文書に今調印してきた自分は今度は礼服を着た戦闘を開始するんだと心に誓って翌日横浜のニューグランドホテルにマッカーサーを訪ねる。そしてこう言った。ドイツは政府が解体したから軍政を敷いた。これはいいだろう。しかし
これからは私の推測ですよ。我が日本は日本国政府が機能している。日本国政府が機能しておるから、昨日の公文書でも日本国政府に武装解除指令の命令があったんではないか。連合軍が日本国政府を介さずして800万の陸海の将兵の武装をどうして解除できるんだ。壮絶なことが起こるの。こう言ったに違いない。シュムシュ島領ソビエト一個師団がシュムシュ島出隊に殲滅される寸前であったではないか。全満州のソビエト軍の死亡者よりも戦死者よりもシュムシュ島のちっぽからシュムシュ島一方の死亡者の方がはるかに多いではないか。どうするんだとこう言ったはずで、マッカーサーは直ちに軍政を撤退しました。これが長々と申し上げましたが、歴史の回復という話題をもって私が申し上げたいことの3分の2である。時間を費やしすぎました。そこで皆さん申し上げます。終戦の証書、つまり旅行放送の中で天皇が言われた国体、そして信州の不滅とは何だ。それは皆さん、信州の不滅とは何か、国体とは何か、それは明らかではありませんか。天上無窮の侵略です。したがって日本国憲法と称する昭和22年5月3日文書は嘘を書いておる。天皇は日本国の象徴であり、日本国民統合の象徴であって、この地位は主権の損する国民の総意に基づく。これは嘘だ。そうでしょう。天皇の地位が主権の損する国民の総意に基づくんですか。豊橋の駅で寝てるおっさんも天皇を支えとる、天皇が天皇である根拠なんですか。全然違う。これは嘘や。天皇の地位は天照大神の天上無窮の進捗によるんです。天皇の地位は天照大神の天上無窮の進捗による。したがって信州は不滅なんです。少々の回復するというのはこういうことじゃありません。神がかりなんです。日本という国は人知でできておるわけではない。我々の遠い遠い線、その裏のアルタイのはるか彼方から先祖からの伝承によって今成り立っている国であります。それを我が先祖は古事記に天上無窮の進捗として書いた。そして我々に伝えてくれる。これによって我が国体が定まり、そして、信州の不滅は確保されている。信州の不滅でしょ。西洋人、ヨーロッパ人は王権真珠説といって神から王は天皇、権利をもらったんだ。そしてお前たちを支配するんだ。こんなアホなこと言う。これと比べればどれだけ合理性があるという説得力があります。もってつけたようなこと言わんでもいいじゃん、我々。事実彼らは王権真珠説から今言った国民主権になる。それで今から驚くべきことが日本に起こっておるということ。彼らがです驚くべきことが日本に起こっておる。彼らは王権真珠説によって中世を経てきて近世の入り口に立って、そして王の首がギロチンで切られて、国民主権になったと、こういうわけですな。我々の国はどうなんですか。我々の国、ここにおいて決定的なもの、非常に大切なものを申し上げます。天上無窮の進捗にある3行目、豊足原の地方は君水穂の国は、これ我が海の子孫の君たるべき地になる。よろしく
今しすねみま我が孫よ言いて知らせ言いて知らせ先くませ天継ぎ次の坂山さんこと雨津とともに極まりながるべしこの知らせという言葉は何だと知らせっていう言葉はすべて知るすべて知るっていうことは何だとお通りの流れ聞くことも見ることも食べることも味わうこともすべて他者を自らに入れて一体となすことすべて他者を自らに入れて一体となすことこれを知らせで天皇が治めるということを部分は知らすと言った次に紹介しますが万葉集第一巻冒頭の歌はこういう歌であり初世朝倉宮に雨の下知らしめししすべなみことの宮雨の下知らしめしでは天皇以外のものが統治することを何というの牛幕という大国主の国譲りの物語で天照大神の誓いが大国主に言うだが牛幕芦原の瑞穂の中津国の瑞穂の国は我が君の知らしめしすべき国なりお前が虫まいている豊橋原の中津国瑞穂の国つまり日本は我が君つまり天照大神の孫が知らしめし国である牛幕っていうのは王権真珠説のもとの西洋のあれと一緒なん王と一緒なん統治者と非統治者を分けて統治者が非統治者を支配するのを牛幕という天皇が統治するということを知らすは日本だけがこれを明確に分けているのは統治するものと統治されるものの区別はなく一体となすということです。これを聞いて大国主はなるほど俺が支配するよりも天皇が一体となる方が民も豊かになり国も豊かになるこれを判断した大国主も偉いしたがって皇后陛下の御歌です国譲り祀られましし大君の儀式見業を忍びてやる国譲り祀られますし大神の儀式見業を忍びてやるという歌があってこれを聞いた台湾の蔡根さんはない今でもこの歌をそらんじれば彼はなるこれほどの行動力そこで何が起こったかそれでこの知らすことが16代続いた時の仁徳天皇の見事のりこれは読みますよこれは天然社が発表した奈良の五世の司会議員の杉本信弘これはなかなかのいい男で五歴代天皇の少々近海というとてつもない本を書いておるここにあるこれは仁徳天皇は鴨から神の煙を見て、租税を廃止した天皇ですが百姓の止めるを喜びそれ3年経って6年経って眺めたら煙が出ておったそして天皇は喜んだ百姓の止めるを喜びたまうの御事のり地にすでに止める兄憂いあらめや地にすでに止める兄憂いあらめや6年間租税がなかったということは宮廷を維持する費用がなかったということですから天皇の着てる服はボロボロほんで住んでいる宮殿は雨が漏り風が通るおき先が言われたあなたはボロボロの服を着て私どもの住んでいるところは雨が漏り風が通る廃屋じゃないですかなぜ我が止めりと言われるんですかどこが豊かになったんですか言ったときに神が豊かであれば我は豊かなんだ
天皇は答えられる。民が豊かであれば私が豊かだ。そして次の御言葉で、それ天の君を立つるとは、天天照大神が我を立てたということは、これ大御宝のためなり、百姓のためだ。しからばすなわち君は大御宝をもってものとする。ここをもって古の聖の君は一人の上こういうさせるものあらば顧みて我が身をせん。一人でも飢えたり凍えたりする国民がおったら我が身を責めたんだと。仁徳天皇の第16代仁徳天皇の御代から残り30分になる。急がない。仁徳天皇の御代からですよ、古の聖と言っておるわけですから、これ我が日本が開闢からの伝統じゃありませんか。江戸時代に上杉鷹山という米沢藩の開国者が伝国の字を書いて、自分が隠居するときに次の藩主に伝国の字を渡した。国家は藩主のためにあるのではない。国家は人民のためにあるんだ。でこれを読んで、内村官房の代表的日本人でこれを読んでですね、ケネディは上杉鷹山は素晴らしい人、フランス革命以前にこのようなことを書いておるとびっくりした。しかしケネディが仁徳天皇がすでにそれを言っておる。君は民のためにある。民が君のためにあるのではない。民が豊かになれば我は豊かなんだ。これは西洋では19世紀にコペルニクス的転換と言われたことです。民主主義をマッカーサーが日本に教えたの。今の日本ではそう教えてる。アホなこと言うなと。仁徳天皇の御事のから上杉鷹山の伝国の字を見ろ。そして西郷隆盛の西郷南州遺言を見ろ。今の経済政策のあり方から全て書いてあるじゃないか。仁徳天皇そのものをやればいいんだ。租税を軽くし、民の今でいう可処分所得を多くして、そして今の大阪平野の原型を作った大土木工事を仁徳天皇がされるわけです。大土木工事をして総事業を管理すればいいんだと。まあこういうことであります。先を行きそびます。今林玲子さんが、国連の日本から行った女の委員会で、男系の継続が女性差別やという反対署名をしておられますが、これを裏付けるために申し上げねばならない。我が歴史の回復のために、男系とは何か、女系とは何かということです。女系とはミツバチやアリの世界です。一人の女王蜂がおったらそれでよろしい。こんなことで高等動物である我が日本人は持つんですか。125台持ってきたですか。これで男系だから持ってきたんです。では男系とは何か。男系とはすこぶるおおらかなものである。これほどおおらかなものがあろうか。先ほど言いました万葉集第一巻冒頭の歌、有略天皇の御姓です。有略天皇、子もよみ子もち牛もよ身福しもちこの丘になってますも家きかなのらさ空光大和の国はおしなべて我こそあるしきなべて我こそばせ我にこそは野良め家をもなおもこの春の野でナッパを積んでるお嬢さん、あなたの名を言ってくれ、あなたの家を言ってくれ。俺はここの天皇なんだ。我にこそは言え。他の男に言うな。俺こそには言え。弱いの申し込む歌。そしてこれ第一巻冒頭ですよ。象徴的な意味がある。
まり象徴的な意味とは、我が皇位継承はこのように行われてきたということです。素晴らしいじゃありませんか。それで次の第13課に読み人知らず、多分この天皇の求愛の申し込みを受けた娘の歌で、子守陸の発生を国に呼ばいせし我がすべの意よ、浮くとこに母はいねけ、ととこには父がいねけ、出ていかば起きたたば母知るべし、出ていけば父知るべし、沼玉の夜は明けゆきぬ、ここだとも思うことなら子守妻かな。ここで明らかなことは、鉄塔の鉄尾女性上位、娘の家のお母ちゃんは奥のまで寝てる、お父ちゃんは外のまで寝てる、つまり縁側近くで寝とる。そして娘が OK と言わなければ、あの暴虐な天皇と伝えられる有略天皇でさえも娘の家に入ることができない。そして夜が明けるまでぼーっと娘の家の前で立っとる。しかしこれは明らかに結ばれた。結ばれたら子供が生まれる。子供が生まれたらその子供男の子があれば何になるんですか。皆さんも考えてみてください。天皇になるんですよ。つまり我が日の本の男系の天皇承継の姿は、我が日の本の娘は全て天皇の母親になる。この体制なんだ。この体制だから、我々が我が日の本が一番大切にしておったのは女性ではありません。このどこに女性蔑視があるんですか。そしてこのようなおおらかな天皇の求愛の歌を世界人類の精神史上画期的な万葉集冒頭に掲げたこの大切さを我々は生かさない。その意味で、我々私にはどうか、天皇にはご側室がいると選挙で申し上げて、4年で怒られた。ご側室言いますよ。家の殿下が亡くなる前に西村に会いたいと言ってくださった。会いに行きました。あの時はもう声が出なくて、ここに、振動器をつけて喋られましたが、その通りだと。私は言えない。義理の兄貴も言えねえけど、麻生さん、西村君なら言える。それを女性差別とかなんか何を言ってるんですか。ここはおかしいじゃないですか。女系の方がおかしいじゃないですか。どこの女の骨かわからんのが呼ばれてきよって生まれたら天皇になるんですか。こんなアホな話ありますね。フランスからジゴロが大量の難民として来ますよ。さて、いよいよ喋りすぎました。1時間半も喋らせていただくと言って、さて、拉致の平壌宣言とストックホルム合意、皆様にお渡ししておりますので、拝見してください。読みません。結論を申し上げます。ストックホルム合意のどこに拉致の乱視があるんですか。村山富一と同じような植民地支配と過酷なことをした謝罪の次に銭を払う約束があった。それだけでしょう。北朝鮮は何を言った。日本国民の運命に関する不幸なこと、それは不幸な歴史の間に起こったことであって過去形、これからは起こらないようです。つまり小泉よ、お前が謝罪した日本の植民地支配と過酷な、虐待の中で、そういう不幸な時代の中で起こったことが通るだけじゃありません。それで彼は北朝鮮が約束したことは4項にある。
核爆弾は製造しない、ミサイルは飛ばさない、これ全て破っとるじゃないですか。相手が全て破っとる、もしくは破るつもりで約束した、これを嘘をついたという、嘘をつかれたの。そしてストックホルム合意を見てください。日朝両国は、これ局長級会談です。日朝両国は平壌宣言の精神にのっとり、相手が破っておって全て守っていない宣言の精神になぜ乗っ取らないかんです。そこで最も隠れた、これこそ戦後史の闇を皆さんに申し上げます。ですか、そこに3行目ぐらいか、それは知ってるから言いますが、1945年前後に北朝鮮域内で死亡した日本人の遺骨および墳墓、これを調査して明らかにするって言ってるでしょ。我々はこれを遺骨ビジネスと言っとったんですよ。遺骨ビジネス。北朝鮮は日本人の遺体1体につき200万を支払わせて、日本から遺骨ビジネスで北朝鮮の国家1年分の国家予算を稼ごうとしておる。1年分の国家予算が2000億円です。20万人が消息不明で北朝鮮域内に眠っとるということです。あの広大なシベリアに連れて行かれた70万の日本軍将兵10万が死亡した、その2倍ですよ。シベリアはソビエトが崩壊してロシアになって、ほぼ日本軍の運命の全貌が明らかになりつつある。最も暗い闇は北朝鮮域内で1945年前後に死亡した日本人の運命。朝鮮人の聞き取りが、あの時北朝鮮にいた日本在留邦人は27万から28万、満州から8万が北朝鮮域内に避難してきて、ソビエトに追われて、その日本人は38度線から南に下ることを阻止されて収容所に入れられ、その収容所の状況、朝鮮人が書いている。ここは死に至る館。もはや彼らは死ぬのを待っているだけで、この闇の存在を無視した日本の、それで日本は平壌宣言、北朝鮮が平壌宣言を全て、破棄しておるわけであります。さて、時間がなくなってまいりました。これは過ぎますが、昨日の拉致被害者救出集会、文教新聞で開かれた救出集会の中でアホなことを言っておった、何とは言いませんが、河野代表のアメリカは自国民を救出するためには軍隊を動かす国ですよ。だからアメリカとは連携して、アメリカの後押しのもとで日本人拉致被害者を帰国を促さねばなりません。アホなことを言うな。アメリカが自国民を救出するに軍隊を動かす国家なら、我が日本の軍隊を動かす国家であらねばならない。戦争からなぜ言えない。この状態が放置されている。それ外務省と内閣は今皆様にお渡しした平壌宣言、ストックホルム合意で嘘をついて物を見ついたまま、国民にはこれこそが拉致被害者救出に至る道だとごまかし続けながら、拉致被害者救出に総理大臣また担当大臣が出てくるだけでお茶を濁している。これでどうして帰ってくるんですか。ストックホルム合意がいかに残酷な合意であったか、皆さんお分かりですか。金体制が健在である以上、完全な救出は不可能なんです。
金体制が健全である以上、調査した結果は約束を守れば出してくるでしょう。その時に前は横田めぐみの骨を出してきた。それは偽物であった。彼らは日本の鑑定技術のレベルの高さが分からなかった。偽物であると分かった。では今度何を出してくるんですか。早紀江さんの母親の早紀江さんが何を心配しておったんですか。早紀江さんの腕一本切り落としてその骨を焼いて出してくるんだ。夜も眠れませんと私に言ってました。先ほど冒頭実名で早紀江さんの質問をさせていただいた後で5年間私がいつも夜目覚める時に俺の質問でめぐみちゃんが殺されたんじゃないかという鉛のような思いにつきまとわれた。そして大阪の中野島を歩いている時に早紀江さんから携帯が鳴って「あの骨はめぐみの骨と違います。めぐみは生きております」と聞かされた時に笑わないと。それほどの重圧なんですよ。あいつらの調査すると約束したその約束に応じて平壌宣言にちょっとこの通り読んでいただいたら分かりますように制裁を解除して向こうはルンルン気分で出してくる報告の内容とはおおよそ想像がつくじゃありませんか。めぐみちゃんは絶対出してこない。田口八重子も出してこない。テロに関与してる。したがって彼らが出してくるのは生きながら切断した骨だ。これほどの残酷な思いをさせながら自らは自画自賛してストックホルム合意は拉致被害者救出の一歩前進だとか何を言ってるんだ。特殊作戦軍について最後に申し上げておりますが、特殊作戦軍ができた時の初代軍長は私にこう言いました。命令さえあれば北朝鮮域外に潜入して拉致被害者を救出して帰国してまいります。隊員が何人死んでも命令さえあればそれを追行します。そして私にその訓練の一環を見せてくれました。前方は見せない。彼らは韓国語もペラペラであります。皆さんがここに並んでる実物の皆さんの並んでる横に人形を置いてあいつらは走りながら人形だけ狙撃して走り抜く訓練でへっちゃらです。間違えば同僚を殺してしまう。50キロの荷物を背負って北部前進する訓練。3日間飲まず食わずの中で穴に潜って待機する訓練。何でもやる。前方は見せません。私は特殊作戦軍の政治状況を報告の講師として言ってから見れただけで絶対見学はさせません。議員に見学させたらこう言います。北朝鮮の、スパイは国会議員の中にスパイいますから西村を生かすなら何々党の私も生かしてくれ。防衛省は断りません。そんなやつが入ったらどんなやつかといえばバッタのような顔した女です。大阪の淀川の北わかるバッタのような顔した女です。あれはね自衛隊に見学に行くのが好きで自衛隊の部隊食をおいしいおいしいってバカバカ食って帰ってきてから人殺しの訓練してたわっていうことなんです。そんなんがやら特殊作戦軍は見せませんけど平沼大会の先生に一緒に見に行こうと言った途端に平沼先生脳内出血の脳梗塞になっていまだ実現しませんけどさてその軍隊があるということを皆さんご承知おきください。そして戦後からの脱却とは内閣総理大臣がその軍隊に自衛隊は軍隊ですから軍隊に命令を発するときだ。
一人だけその次元に立った内閣総理大臣がいた。結論は正反対です。生田武雄内閣総理大臣、彼はダッカハイジャック事件の時に日本赤軍から服役中の仲間9名の釈放と600万ドルをつけた引き渡しを要求され、要求を述べなければ毎日一人ずつ人質を殺していくと突きつけられた時に、彼は超法律的判断をした。しかしこれは間違い。超法律的であるけれども超法律的ではない。そして人質の要求に従って服役中の犯人を釈放して引き渡した。彼と共に、これが軍隊を動かす時の総理大臣の結論です。彼を拘束する者は法律でも何でもない。彼を拘束する者は法律でも何でもない。だから彼は最高司令官だ。したがって皆さんに何も言いたい。今でもできる。公明党と連立して協議をえんやらえんやらやらんでも、総理大臣の決断一つでアルジェリアのイナメナスで特殊部隊を送ってあの10名の日本人を救出することができたし、一昨年の IS イスラミックステートに2人がみすみす首を切られている時に特殊部隊を送り込むことができた。送り込むか行かないかは最高司令官が決めたらよろしい。それで我が国にはその法制が整っている。アメリカ合衆国大統領は何で軍隊を動かすと思いますか。あの優柔不断なオバマでもオサマ・ビンラディンを軍隊オバマの元でもオサマ・ビンラディンを殺したではありませんか。ネイビーシールズがあれは法律を作ったかってやったんですか。違います。大統領の命令であった。その大統領はいかなる法的根拠においてその命令を発するのか。アメリカ憲法修正第2条、行政権は大統領に属する。次、大統領はアメリカ軍の最高指揮官である、コマンダー・インチーフである。この2つによってやった。日本にも65条、行政権は内閣に属する。内閣総理大臣は自衛隊の最高指揮官である。あるじゃありません。これでやる。ということを最後に申し上げ、日本とは何かについての話が長くなりましたけれども、これは私も自然に長くなる。これこそ最大の戦後の隠蔽の我が国の宝であるからであります。これが突破できれば、我々は輝かしい先祖と共にです。東アジアの平和を維持し、輝かしい人類の未来を昭和天皇が新日本建設の詔書で言われたように作ることができると確信するから申したわけである。日本の心を大切にする党の西村慎吾と井桁誠さんであります。皆さん、井桁さんもよろしく皆さんの力で参議院に送ってください。私も北海道から沖縄まで駆け抜けて男子の本会を務めさせていただきます。ありがとうございました。西村先生、貴重なお話、熱のこもった講演ありがとうございました。皆様、もう一度盛大な拍手でお送りください。